ート。コンフォート。ご飯食べよう。ご飯食べよう。お家帰ろう。ご飯ご飯食べよう。ご飯食べよう。よし、お家帰ってご飯食べよう。ご飯。はい、ここに止まる。あ、ちょっと待って、風邪待って、風邪やんでからして。風やんでからして。で。どれが正解なんですか？肩こんでしよう、これ。耳が痛いん、マスクしすぎて。耳痛いねん、これ。で、骨伝導イヤホンやから、それも耳かけるやん。でも24時間耳かけてるから痛いねん、もう。横向いて。帰ろう。